今度は何が来るかな。きなころチャンネル最後まで見てね。今日は電車を見に来たよ。どんな電車が通るかな。楽しみだな。あ、踏切がカンカン鳴ってるね。もうすぐ電車来るね。どうかな、何が来るのかな。見てみよう。楽しみだな。トーマス、あれメロンパンナちゃんとドキンちゃんが乗ってたね。早かったからわからなかったな。あ、また電車来るよ。今度はどんな電車かな。あれ、すみっこ暮らしのお友達が乗ってるね。バイバーイ。行っちゃったね。あ、また電車が来るよ。今度はどんな電車が来るかな。クマさんが乗ってたね。あ、電車来たね。楽しみだな。あれ、メロンパンナちゃんとドキンちゃん乗ってたね。次は何が来るかな。あ、新幹線だ。あ、くまちゃん乗ってるね。トナカイさん乗ってたような気がしたな。じゃあね、バイバイキン。最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録お願いします。